どうも、かなです。今日は私がなんでトラックドライバーになろうと思ったのかきっかけをお話ししていきたいと思います。なんせね、今おろしに来てるんですけど4時間待機って言われちゃって暇なんで、でも暑い、やばい、エンジン切ってるから。でもまあ頑張って話すんで見てください、どうぞ。はい、で高校に入って友達が引っ越しのアルバイトに誘ってきたんですよ。で一緒に引っ越しのアルバイト行ってみてすっごい楽しかったんですよ。でも現場って2人とか3人とかで1日現場やるんですけど、それで私が失敗した時とか上司が会社にすいませんでしたって謝罪して報告あげるのがすごい嫌で、でそこで一人で仕事したいなって思うようになったんですね。でそれと繁忙期の時に業者さんが来てくれたんですね。業者さんっていうのは引っ越し業者の自社便のトラックだけじゃ間に合わないから、その他の運送会社からトラック手伝って、引っ越し手伝ってくださいっていう業者さんが来てくれてて、その来てくれたドライバーさんに普段はどんな仕事してるんですかとか、どんなもの積むんですかとか、一日の運行ってどれくらいなんですかとか、もういろいろ聞きまくって、まあ、でその時に4トンフルワイドの横乗りしたんですね、初めて。で引っ越し屋さんって基本2トントラックとか大きくても3トンロングとかで仕事するんですけど、やっぱ4トンのフルワイドってだけでもう全然違くて、高さも広さも全然違うし、一番何が違うって寝台がついてるんですよ。トラックの後ろにベッドがあるのがすごい、わいいなとか思って、部屋みたいと思って、そうトラックいいなって憧れ始めて、でやりたいなって思うようになったのがきっかけですかね。やっぱやりたいとかトラックに興味持ち始めると、普通に車運転してても通るトラックとか車庫に置いてあるトラックとか見ると、あのトラックかっこいいとか、あのトラックは色が嫌だなとかいろいろ思うようになったりとか、その大型トラックとかこの狭い交差点とかをどういうタイミングで曲がるのかなとか、そうなんか気になるようになっていろいろ見て生活してましたね。でそんな感じだったんですけど、高校卒業して普通免許を取って、でもすぐトラック乗れないじゃないですか。普通免許取って2年経たないと中型免許取れないから、高校卒業して私美容の専門学校に行ったんですよ。で私はやりたい仕事とできる仕事っていうのは別物だと思ってて、やりたい仕事は私の中でもちろんトラックの仕事がやりたい仕事で、自分にとってできる仕事っていうのがメイクだったりネイルとか、自分でやるのも好きだったし、その人にやってあげたりとかするのも得意だったから、そのできることも、まあ、この期間中に伸ばしてって、もし面白そうだったりそっちの方がやりたいって心が変わったんだったら、それはそれでいいって思って美容学校に行ったんですね。でも知れば知るほどやっぱり向いてないなとか、やっぱりやりたくないなっていう気持ちがすごい強くなってって、結局トラックドライバーになろうと思って中型免許を取りに行って運送屋さんに就職しました。っていうのが私のトラックドライバーになろうと思ったきっかけです。はい、でこんな感じで毎日トラック楽しく乗れてるので、選択間違ってなかったなって思えて本当に良かったです。はい、じゃあ今回はこんな感じで終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。今日も明日もご安全に、バイバーイ。